くの学生やデモ隊の青年たちが逮捕されて電車に乗せられ中国本土に送られていきました。その直後の11月24日、区議会選挙で民主派が大勝し、また11月27日にはトランプ大統領が香港人権民主主義法案に署名をしてくださったので、そのことをもってこの戦いが終わったかのような、そのような印象を与えられていますけれども、逮捕された者たちは未だ戻ってきていません。中国本土に送られたまま、その安否もわからない状態のままです。戦いは何も終わっていないのです。